さあ今回はですね、新幹線の車内で、お弁当を食べている模様と、鹿児島県は屋久島の大自然を同時にお送りしようと思っております。ちょっと今の段階では何を言ってるかわからないと思うんですが、後々わかります。まずはですね、仕事終わりまして、これ大阪ですね、はい、大阪での仕事が終わりまして、生放送とラジオの収録、2発やりまして、夜9時ぐらいですね。で、梅田の方からタクシーに乗りまして新大阪到着しました。で、毎回これ終電間際に大阪から帰ってくるのですが、このね、駅の新大阪の駅のホームの中を通りましてですね、これ今左手あたりにですね、551のね、豚まんの売り場があって、そこはいつもね並んでます。豚まん買いたいなとか思ったりするんですけどね、かなりの行列になっております。でですね、だいたいこの時間お腹ペコってるんで、何かを買って新幹線に乗るんですけども、だいたい僕のパターンとしては、このフロアの一つ下にお弁当とかね、レストランとか、いっぱいあるフロアがありまして、そこでね、とんかつとかね、そんなん買ったりするパターンもあるんですが、一番多いパターンがですね、これ右手に、新幹線の中央改札があるんですが、それを右手に見ながら、この突き当たりの方まで行きますと、ヤナケンブーっていうね、ちょっと謎な名前の、レストランがありまして、そこがねテイクアウトのお弁当をやってらっしゃってるんで、そこでねお弁当を買うパターンが、最近は多いです。この日はね、チキン南蛮のお弁当を買いまして、そこからですね、チケットを買いに行きますっていうか、あれなんですよね、テレビ局の方から新幹線のチケットをいただいてまして、これは最終のチケットなので、それをちょっと乗車変更、いわゆる乗変ですね、乗変をしに行きますね。で、9時ぐらいのね新幹線、9時か9時10何分とかやったっけな、それに乗れる感じなんで、9時で23時20分に東京着くと、品川に着くと。はい、着々とチケットが15車、何番に座るかっていうのね、喫煙席の近くがいいんで、だいたい14ぐらいにだいたい座ります。さあ乗車変更できましたので、切符をお受け取りください。はい、結構この改札詰まること多いんですよね。その詰まるっていうのは機械が詰まるんじゃなくて、ね、人が詰まることが結構多くてね、ピーコンピーコンってなる人結構いるんでね、詰まってしまうんですけど。で、エスカレーターで上のホームに上がっていきます。なんか着物の人いますね、男性ですかね。で、これでエスカレーターで上にホームに上がってまいりまして、ちょっとねお酒を買おうかということで、デリカステーションの方に入ります。だいたいいつもなんかレモンサワーかワイン、赤ワインか、ハイボールかっていう感じなんですけども、この日はハイボール買いましたね。ハイボール、水割りハイボールか。もう最近もこの電子マネーで買えるからすごいいいですよね。交通系のやつは特に早いんでね。スイカでお願いします。あ、ハイボールですね。どうも。さあ買いまして、新幹線乗り込んでいきます。ありがたいことにグリーン乗らせていただいております。自由席は市より1号車から3号車までが自由席です。14の この電車は全席禁煙
席ですね、14。ちょっとセッティングいたします。気づかれましたでしょうか、革ジャン着ております。この日さあということで、ここからお弁当をですね、車内で食べていくんですけども、おっさんのですね、ちょっとあの弁当を食ってのだけじゃ絵が持たないかなと思いまして、これ右側の画面、これね、あの実は去年の年末に屋久島に行きましてですね、その時の模様をお届けします。これ鹿児島空港からちっちゃい飛行機に乗り換えましてですね、これセスナのちょっと大きい版みたいなやつに乗り換えまして、これ今鹿児島空港から飛び立ちましてですね、はい、これ今見えてんのは鹿児島、今もうこれ海の向こうにね、屋久島が見えてきましたね。はい、これ屋久島です。屋久島空港の方に到着しました。多分30分ぐらいのフライトやったかな、鹿児島空港から。いいですね。でこれな、ちょっとあのなんで屋久島来たかと言いますと、ちょっと前からですね、屋久島行ってみたくって、あの有名なあの縄文杉とかあるじゃないですか。屋久島のちょっと自然をね、ちょっと見に行きたいなと思いまして、まあ、結果ちょっとね、あの結構弾丸やったんで、あの縄文杉までがちょっと行けなかったんですけど、でもあの、白谷雲水橋やったっけな、そこがですねすごい綺麗なんですよ。要はこの屋久島に残る原生林の中をこうトレッキングできるんですけど、今回はこのトレッキングをしに屋久島にやってまいりました。さあ新幹線の方の私は、今チキン南蛮の方にですね、ちょっとなソース、あレモンを絞っております。チキン南蛮にレモンを絞っております。さあまず屋久島着きましてですね、ちょっとこういうお店なんかもあるんですね。これね、あの屋久島焼きっていうあの焼き物のお店で、この屋久島焼きがね、この鮮やかなブルーが特徴で、深い青とかねあるんですけど、あとこれまた別のお店でね、なんか道路沿いに急になんか無人のお店みたいなのがあって、かからん団子とかね、これ角巻きっていう、多分これ屋久島の伝統的な素朴ななんかお餅っぽいおやつですね。あとこれがですね、 M マートっていう、やたらこの屋久島のコンビニです。屋久島だけにあんのか、 だけじゃないでしょうけど、鹿児島には結構あんのかな。これが屋久島のコンビニです。マグロ昆布とか変わったものもね、やっぱ結構ありましたね。はい、で初日はですね、この屋久島空港の近くの旅館に泊まりましてですね、晩ご飯こんな感じです。結構コスパ高くていい宿でしたね。縄文の宿っていうところに泊まりました。お造りとかね、こういう何だっけ、これトウモロコシとなんか、ね、なんかちょっと忘れましたけども、茶碗蒸しとで、こういうね、あとこれトビウオ、やっぱこう屋久島といえばトビウオが有名ということで、トビウオの姿揚げで出てます。で翌日ちょっと早朝に起きましてですね、いよいよ、白谷雲水橋の方へトレッキングに参ります。天気にも恵まれましてね、これ年末で冬なんですけども、そこまで寒くないですね、やっぱりね。で装備の方がこのオーサムバックパックの方にですね、こういうこれあのライトダウンですね、薄手のダウンに、これがまあ真ん中についてるのが雨具ですね。でこれが座るやつで、このポケットの方にちょっとあのカメラ機材なんかをね、いろいろ仕込みまして、バッテリーとか入れまして、こっちの方にはですね、これ一応山登るんで、北海道言ってもね、上の方は雪残ってたりとかするので、一応ね進んでいくと寒くなっていくらしいので、北海道なんかも。さあ新幹線の方の私は着々と食べ進めております。
屋久島9時ですね、朝の9時出発です。綺麗なんです。この屋久島のこの辺の原生林がですね、これあれです、ジブリのあれ トトロかな、あ、もののけ姫や、もののけ姫の、舞台のこうモデルとなったと言われている。これこの原生林の中にこの白谷雲水峡というこのエリアですね、この中に苔むす森っていうのがありまして、そこがですねジブリのもののけ姫の、ビジュアルのこうモデルになったと言われております。もうね、トレッキングコース最初のあたりからだいぶ水も綺麗でね、ちょっと私軽めのスニーカーで行きましたけど、皆さん行かれる方はちゃんとしたブーツ履いていった方がいいですね。で、こういうなんかでっかいね木なんかありまして、こんなもう樹齢とんでもない年数なんでしょうね。はい、もう苔むす森というだけあって、もうあちらこちらこう木あるんですけど、こう苔がね綺麗に張ってまして、すごい美しいです。こう乾いてる森というよりは本当にこう湿度があって、このみずみずしい森、雪残ってますね。はい、でこの白谷雲水峡のこのエリアの中でもこの苔むす森、ここなんかねもう全体的に苔がすごい綺麗なんですけど、特にここっていうところがあったりとかしましてね。あとこれね、旅館でお昼のお弁当をいただいたんで、ちょっとトレッキング中に食べていきます。もうすんごい歩いてるとお腹減るんでね、結構これまあトレッキング軽い山の上、あ、そう、猿がね、屋久島は猿がすごく有名で、これこのトレッキングコースの中でももう猿本当にすぐそこです。もう目の前 1,2 メートルのところにこういう猿がいっぱいいまして、結構ね屋久島の猿は割と小柄ですごい可愛いですね。猿の家族たちがいっぱいいて、この時小猿もたくさんいましたね。しばらく猿と新幹線の私をご覧ください。もう猿も飯食ってます、新幹線の私も飯食ってます。ちなみにこのヤナケンブーのチキン南蛮もとても美味しいです。食べ応えたっぷりです。あ、猿も食ってますね。猿はなんか落ちてる木の実的なものを食べてますね。得意はチキン南蛮を食ってますね。これ本当にねすぐ近くなんですよ。でこういうねあちらこちらのこう湧き水がありまして、本当にねちょっともうありきたりな言い方で申し訳ないですけど、癒されるこの原生林ですよ。綺麗ですね。そうこう言ってる間にチキン南蛮の方食べ終わりました。どうもありがとうございました。